整うです。苦悩整う。何その名前。で、また吹いちゃった。酒井君の部屋からも何人かにカニを。カニは貸しませんよね。もういいわ。気にしなくていいのよ。ごめんなさい。まさかのくしゃみ。気にしなくていいって言われてもしちゃいますよね。花言葉を順に言うと、死んでも離さない。嫌悪。あなたは冷たい。あなたが信じられない。冷淡。失望。なんだっけ。触れないでね。ごめんなさい。あ、江戸川。そう。爆発、ごめんなさい。なんだっけ、爆弾に出しかけられた場所。ごめんなさい。いえいえ、ドンマイです。オーバーに変顔。津田さん、こらえきれずに笑っちゃってますが、まだカットがかかってませんよ。ほら、セリフ続けないと。